こんにちは。東京都渋谷区恵比寿で開業しています橋本です。太い土台、そして金属が入った歯の再根管治療を行うために今金属を外しています。削るバーというものですが、その太さを変え、あなたの周りの天然の歯、この象牙質、残っている大切な歯、生まれ持った歯、二度と戻らない歯を残しながら、金属だけをこのように丁寧に削っていきます。そして根管治療を行い、虫歯の処置を行い、これをまた噛めるように最大限の努力をいたします。削って確認し、削って確認しということを行っていきます。そして片方一部外れると、このように赤いところ、これはガッタパーチャーというゴムになります。そしてこちらをこのような楕円の根管形態になっています。これはガッタパーチャーというゴムです。変色し腐っています。そしてここにも虫歯があります。そしてさらに細いもので、こちらの部分の金属のみを丁寧に削っていきます。あなたの歯を削らないように金属という異物を除去していきます。ご覧のようにラバーダムはかけていません。なぜかけないか、その答えを LINE されればご説明してみたいと思います。医師の世界、内科、外科、眼科、そのような世界にラバーダムというゴムで無菌処置という考えは全くないのを皆さんご存知でしょうか。歯科独特の考えです。歯科は医師ではないのです。眼科の医師、内科の医師とは違う、医学部を卒業していないので医師ではないということです。歯学部というところに卒業したものが歯科医師になります。ですから歯科の医師ではないのです。そこがポイントなのです。歯でお悩みの方、橋本歯科までご相談にいらしてみてはいかがでしょうか。このように今最終的な金属を外しました。あなたの歯を削らずに金属のみを削っていきます。ここが土台の最先端になります。金属の身を外し、あなたの大切な、そして虫歯を除去していきます。中にはこのように汚れたゴム、腐ったゴムが入っています。ですから皆さんがいくら歯磨きをしても歯がなくなる原因はこういうことにあるわけです。